これでっかいよ。うん。冷やしてこれ食べようか。こっちか。そっちでかいか。うん。好きね、牛タンとかそういう焼くものが。ねえねえ、3元豚って聞いたことあるけど、4元豚って聞いたことない。知ってる ?4 元豚。来年は5元豚なんじゃない？進化してる。6段階聞いて、すいません、こちらお持ちでお願いいたします。ありがとうございました。この人長い。何これ？何これ？ねえ、いつ買ったの？ほら、白黒いつ買ったの？昨日買ったの？何ズボン素揚げとか違う？嘘？2万いくらってこれ初ね。2回目のクレジット使うサイズ？ちょっと待って。こちらさ、2万っていうのは全部。8000円だ、これ？買ってみ？振りだよね、本当に持つの？いやー、あと10は欲しいね。何してんの？あれ壊れたって言ってたよね、それ1個。まあ、普通よりは簡単にできると思うんだけど。だって、めったなくじゃない。これは終わりだよ。これ使えねえんだよ。じゃあ、衛星も受信できる。できるね。私は逆に防災のそうかと思ったけど、頭に飛ぶって。それね。衛星受信できるの？もう面白いからいいですか。ちょっとでもさ。田中さんも買ってないから。これがね。いや、中村さんが買ったからってうちは買わなかった。そう、楽なんだよね。
大葉は大好きなんで、3枚にせちゃおうかな。もちろん餃子の具はこれです。これをこう、こう、こう。やべ、くっつかね。大葉が邪魔で。大葉がないんで、生で包みます。いけない。それで、ここに、乗せていくと。これは絶対うまい。よし。ウインナー餃子。甘ったもいいね。で、してきたな。うん。これ。いただきます。熱い。大葉が効いてて美味しい。ここ2枚ぐらい入れた？入れましょう。一緒になんか、全然水溜まりやすくなってるから、下が濡れるの嫌だなって。
うちに道少ないね。うまい。止まんない。止まらない。止まらない？がございませんって言っとく？うん。40分だよ。報道団の床は濡れておりますので、足元に注意願います。はーい。ふーちゃん寒くなるんじゃねえかな。40分だよ。もう冷たいじゃん、空気が。ほら。寒くない？寒くない？寒い。寒いね。だから言ったじゃん。急にこっから寒いね。寒い。私、中に寒くし。ようこそ皆さん。僕がこれからみんなとお供するワインボールです。マリンボールです。寒い。そこ30度なのに洞窟内15度だね。あ、もうその件必要ないのかな。うん。あ、でも確かここで古酒保管してるはずだよ。古酒。うん。古酒。古酒、古いお酒みたいな。びっくりした。人いると思った。毎日従業員の方々は自分の名札を係官に提示して盗難作業の指示、保安内容の指示を受けておりました。従業員は必ず手を100グラムと校舎に積み、換気をして校舎に積み。びっくりした。あ、本当だ、光るんだ。すごいね。これが。今ここ掘ってる人たちって生きてるのかな。生きてないんじゃない？今入ったらさ、その人入ったら懐かしそうじゃん。ああ、いやでもこ何年こら前なんだろう。辺でよくご飯食ってたんだろうって言いそうじゃん。座ってご飯食ってたんだよ。びっくりした。
その皿に菌が入ってれば菌はどんどん下の方に行くようになりますのでね。はい、また同じように黒っぽい砂が出てきましたらいらないので、さっきみたいに斜めにして回しながら砂を出す。これの繰り返しになります。そしてだんだんと砂をなくしていきますね。そうすると最終的に砂がなくなってね、菌が残るようになります。ただしね、長いね。長い。何なんですか、数える。これは黒髪染みそうだよ。90段。でも一個一個が浅いからちょっと楽かも。息切れてるけど90段でした。なんか途中さ、はい。お土産見ちゃった。綺麗だね。コースターがあるみたいなのかな。すぐ終わる。あ、そうだね。グニグニ。激しい。ね、これも入れて。はい。一本ね。4つ。それも入れる？残り5本。残り5本入れよ。チャーハンになったよ。ガーリックチャーハンということにしますか。あ、よそうか。お願いします。これでいいの？大盛りお願いします。はい。名前なんていうの？名前なんていうの？ガーリックチャーハンかな。いられやす。起き上がれ。美味しい。私の予定ではガーリックライスだった。でもウインナー入れてくれって言われた段階でチャーハンだこれはって。おいしい？よかった。食べな。お皿取ってこよっかな。使う？絶対に食らえない。あ、これフルート入ってきますね。あれ？これなんだっけ？これはなんでもない。殻も結構。
バーベキューランチにも使いたいかもさ。うん。なんか虫刺されのあれでも塗っとるように。なんだね。朝からステーキだね。これ持ってきてない。ある。持ってきてなかったんだよね。ちょっと切るか。パンの大きさに。待ってね。あ、うん、いい。ほら。もうちょうどいいサイズじゃない。あ、せいちゃん昨日買ったさ、うん。焼肉の塩あるじゃん。うん。それ乗っけますか。あとはこれ入れっかな。それ焼くよね。ここに入れる。火通さないの？どうする？うん。これ切るんだよ、薄く。ああ、そうなの？でも火通さないの。まあ、軽でーんくやるけどね。今回は細くこう切ったかうん。ね。うん。よし。わお。ステーキパン。朝からステーキパンね。せいちゃん今の親指痛そう。痛くねえよ。わお。めっちゃうまそうじゃん。お野菜欲しいけど。お野菜いらねえよ。タフマの上にあれ乗っける？うん。
ありがとう。じゃあいただきます。うん、うまい。いただきます。うん、おいしい。ね、うん、ニンニク効いてるな。うん。